全国で800回以上開催の就活イベントニーツカンパニー。イベント終了後ご希望の方にはリクルーターがついてあなたの就職活動をサポートします。詳しくは概要欄をご覧ください。内定チャンネル、あれここに受けたの、ついでついで。はい、ということで今回は、飲み会で内定取り消しになった件についてというテーマでお送りしたいと思います。まあ、1週間前ぐらいにツイッターで結構話題になったものでして、ちょっとツイートがこちらになります。商社内定の男性、入社直前の飲み会で失言、内定取り消しになって訴訟で反撃も結局不採用ということでなっております。このニュース知ってますか、小林さん。ごめんなさい、今知りました。本当ですか。まず事件の内容は30代の男性が、まあ、事件です、はい、中途採用で専門商社に入社しましたと。で、入社前の飲み会でお酒を8杯ぐらい飲んで泥酔して支社長の前で上司を呼び捨て、入社理由はついでで受けたなど発言で内定取り消しを食らう。どうしても入社したいので内定取り消しを求め会社を提訴。ただ支社長は面接では完璧だったが飲み会で一緒に働けないと判断したということで、裁判所も内定取り消しは有効ということでなっております。カモンさん、よく飲み会でいろんな人がいるからそれを許容するのが大人になるつっての器の広さっていうことを前回か前々回の内定チャンネルでおっしゃってたんですけど、この場合これは会社が器狭いってことなんですよ。なんだろうね、だから別に働いてないからね、まだ一緒にね、はい、面接の延長って考えたらそれは落とすよねって感じじゃない。だけど一回働いてる以上は多少は目をつぶんなきゃいけないと思うから、だから論点が分かれるんじゃない、これは受かった後なのか前なのかっていう話だから。これ内定出たってことは一応受かってるってことですもんね。まあ一応ね、内定だからね、働いて2年3年経ったやつが飲み会でこういうこと言ってるからクビにしろは絶対通らないと思うんだよね。俺受けたのノリだったしとかって言ってムカついたからとか、上司呼び捨てしたからクビとかっていうのはできないはずだよね。内定だからその曖昧なゾーンなんじゃない。これ逆の立場だったら切りますか、うん、もちろん切りたいだし改善しないだろうから、どうせちょっと俺らの場合はちょっとまた行為たモデルだからちょっとまた話は微妙なんだけど、うんうん、自分がね、それこそ熊谷さんの立場とかで PM の人事やってて事前の飲み会でクソうざかったら、まあ、できることなら取り消しですよね。そういうまあ感情にはもちろんなりますよね、うんうん、まあ、内容次第ですけど、うんうん、酒癖悪かったりとかしたらクライアントさんとかいざ仕事をした時とかに危ないですよ本当に、うん、酒癖はマジで読めないよね。そうですね、これ本当一緒に飲まないと分かんないですね、うん、面談に酒癖を入れた方がいいんじゃないかと。履歴書の中に酒癖良好みたいな、一緒に飲むのも面接にするとかね、面倒くさいけど、ね、確かに。いや俺も結構だから酒癖でいろいろ失ってる人いっぱい知ってるから、ね、うん、例えばなんですけどどんなことで失うんですか。よくあるっていうか、まあ、結構一般的に聞く話とかだと、うん、酔っ払いました、カラオケやらどっかで寝ちゃいました、店員さんが起こしに来ました、本人記憶ないけど店員さん跳ね飛ばしちゃって傷害事件になって逮捕とか、逮捕書類送検とかだったら会社当然懲戒解雇するしかないんで、一般的な社会人キャリアとしてはまあだいぶ終了じゃないですか。全然ありますよ、全然ありますよ。器物損害とか物壊しちゃうとかね、そういうのってもうネットに名前出た時点でもう転職とかもだいぶハードになっちゃいますよ。エントリーシートみたいので懲戒解雇って書いてあったらわざわざ、ね、通さない。あ、絶対通さないです、申し訳ないですけど、はい、だってわざわざその人を採用するというリスクを取る必要はないじゃないですか、会社として。でも今回の場合はでもこれ履歴書にこれ書かない、内定取り消しは懲戒ではなくて労働契約のただの解除なので別に書く必要ないと思います。あ、じゃあこの人結構幸運っちゃ幸運ですよ。逆に入社してたとしても別にこのさっきカモンさんおっしゃった通り別に飲み会に態度悪いから懲戒解雇にはならないんで、うん、暴言だからね、ただ呼び捨てにするとか、うん、ついでに受けただけって言ってるだけだからね、一種ただのイキリだから。その関係性が入社した後あって、うん、ちょっとしたブレイクみたいなもういける感じだったらあれですけど、全然まだ入社もしない段階ですね。だから、うん、多分その入った後も多分この人苦労するでしょ、うん、酒を禁止にしない限りはね。この人働きたいって言ってたんですけど、仮にこれ入社したとしてもこっから出世の道はもうほぼ無理ってことですもん、入ったところで。いや、まあだからその会社の規模がでかかったら、うん、全然その別管轄とかで働いてたら、うん、まああんま関係ないかもね、実際こういうのやらかしてっていうのはある種笑い話になってる人もいるかもしれないけど、うん、でも会社を提訴してる時点でもうなんかヤバいやつ判定、うん、絶対ヤバいやつじゃん、うん、ってなるよね会社からすると。訴えてまで入りたいかお前って確かにそれで認められて入社できたとてっていう気持ちの差しかないリアルなやつ見てみたかったらどんな感じだったんだろう。これだって一部でしょ絶対発言、多分一部なんですよね。いやでもそういうのを受けたりすることあるでしょ、ショッピー。いや、ありますね。ああ、そういう感じじゃない、シラフでもいっぱい言われてるのに酔っ払ったらやばいんじゃないですか。やばい、酔っ払ってやばいんですか。あ、いや僕じゃなくて言われたりとかってのはやっぱ多い。ああ、酔われてる方。今まで言われて一番辛かったの何ですか。いや、なんだろう。いやでも、うん、本当酔っ払ってないシラフの人が、うん、僕なんか立ち飲みバーみたいなの働いてる時あって、なんか誰か連れてきて、うん、アリエにやってるんだ、うん、面白いことやってって僕初対面で最初のセリフで言われて、うん、で 3,2,1 どうぞって、いやね無理ですそんな急に言われてもとか言ったら、うん、あ、もういいよ、あ、もう売れないねみたいなこと言われた時とかは本当に
のかなってその人の仕事を聞いたら論文とかを引用するような本を書いてるみたいな、うん、ですごい私は本書いてます、うん、著者ですみたいな言ってるんですけど、いやそれってなんか引用してゼロ一じゃないじゃんみたいな それは知らんけどそんな人があるんですか、ね、本当にそれはなんかイラッとして、まあ、笑いながらああそうっすよねとか言いましたけど、うん、そういうのは本当に腹立ちましたね、うん、別に今お酒関係ないですよね、ただのショッピーの無駄かった話っていうでもお酒飲んだらさらにそれが誇張されるんで、みんなそれ貸していくんですよやっぱり、うん、であればね、なんか酔った人のひどい話聞きたかったです、うん、今はね、たまってもろう他も教えて、他も吐き出しちゃいな、こういうこと言われたって最近ムカついたことは、トイレ行こうとした時に、うん、めちゃめちゃ漏れそうで、しかも10分後ぐらいにラジオの収録だったんですよ、うん、でやばいと思って普通でも一応普通に歩いてたんですけど、そしたら結構遠目のから走ってくるでっかいおじさんみたいのが大便器の前で僕に体を入れて入れなくて収録に遅れそうになったっていうのは本当にめちゃめちゃムカつきました。しょうもない話ですけど、しかもまた言えないわけだわ今のそりゃ M12 回戦敗退だからいや今さ、だってさ、そのひどいこと言われたっていうので聞いたかったのに、はいはい、すいません最近ちょっと楽しみいや、ね、ずっとっすよ今のそんなさ、お前売れない芸人だろ、じゃあ俺がって言われたらムカつくかもしれないけど、それは漏れてるどの話だから、はい、本当にパンプいっぱいありますよいいや、じゃあもう一回いいよ他のあとは、コロナ禍の時に、はい、結構遠いところからチャリ乗ってたんですよ、はい、途中でお腹がちょっと台漏れそうになっちゃって、はい、やばってなったんですけど、コロナ禍って結構コンビニとかってトイレ空いてなかったんですよね、はい、それでやばいやばいってなった時に、結構家の直前ぐらい、あと1分ぐらいで家のところで急に警察官が止められて、うん、あるじゃないですか、防犯登録確認みたいな、うん、本当に漏れそうだったんですよ、うん、その時は多分大便 の, その波的には第7波ぐらいまで来てて、うん、やばいっていう状態で止められて、いやいやマジで漏れそうなんだ、いいんですよね漏れそうなんだって言ったら止められて、めちゃめちゃこれマジで漏らしたら責任取ってくださいよみたいな感じで言ったんですよね、うん、でもいやいやそんなことでもいいかって言われて、保安登録の確認させられて、まあ、終わったんです。結構2分3分ぐらいかかっちゃったんですよ。なんで終わったんですか、すいません、いやいや2分3分ぐらいすごい落ちがある、そういやもうそう落ち見えるって言われたらそれで終わって行った時にまず信号があって、そこでまずちょっと出たんですけど、でさらに家帰った時にはその全部出ちゃって、はい、で全部奥さんに拭いてもらうっていうその時間になりましたっていう話は、はい、1分とかけてプンの話でしたけど、まあ、夫婦の愛が素晴らしいっていう話、素晴らしい、ありがとうございます、ありがとうございます、はい、最初の話だけで後で最初買いましょう、無駄な時間でした、アメトークだと思ってくださいよここも、いやいや全然するんすか今、アメトークだったら今のトーク、まあ、しないです、今ちょっと食べさせてもらいました、ちょっと今日調子悪いんだよね、いやそれが一番必要そういう港の調子一番嫌い、今日調子いいんです調子の一振りですそういう会やバーガーやつね、こういう感じになるのがやっぱ、あ、はい、あこういうなんか面白い話して的なエピソード振られるのが嫌だっていう、いやそれは好きなんですけど、うん、ありがたいんですけど、うん、その後の試す感じ、俺ら自分よりお前下の位置にいる芸人だから俺らが試しててどうしたのみたいな時は結構しんどい顔ですね、今の空気感がきついんですね、空気感がきつい時はその時は、はい、じゃあすいませんでした。それは謝られるとこっちが悪くないから。我々の配慮が不足しますね。大変。実力不足。みんなのアルバイトだけで大丈夫。毎回チャンネルをメインで考えてます。再生回数1800回でバイト。怖いよ。ショッピーちょっと。ちょっとダークショッピーさんが。ねえ、ブラックショッピー。ここの場でガンガン吐き出しちゃって。夜のポケカありますよね。あれは貴重な時間をいただきました。今手取りしか見えなかったです。何でしたっけ、まあ、今回これ中途だと思うんですけど、例えばこれ新卒だったらこのぐらいだと結構多めに見るもんなんですかね。今回30代だからシビアに見られたのかなっていう風に。それはあるんじゃないですか。やっぱ新卒でもお酒の失敗とかってあったりするもんなんですか。あるんだと思うんですけど、単純になんか街中見た時に大学生ぐらいの人が酔っ払って路上で寝てたら、はい、若いうちあるよねって思うじゃないですか、はいはい、でもそれをじゃあ30代のおっさんがやってたら、いい年なんだからしっかりしろよって思っちゃうじゃないですか、うん、っていうのと一緒するんだから、いい大人なのにそんな飲みの場の自分の限界も分からないとか、立ち居振る舞いがちゃんとできないのっていう観点でお客さん先に出せないなっていう判断なんじゃないですか、多分商社の。新卒だったら飲み慣れてないしな、まだコロナもあって飲み会も少なかったんじゃないかなっていう見方できます、ね、新卒だったら見逃せってかもしれないかもしれないですね、はい、これぐらいだったら。これ内定取り消されたらもう次も転職するしかないってことですよ。まあもちろんそうですね、ニートになる以外だ。そうですね、酒癖ってね、悪くない人がしたら悪い人の気持ち1ミリも分かんないからね。あ、1ミリも分かんないですね僕、うん、なんでそんな気が大きくなるんだろうとかってやっぱ思うんで、結構致命的っすよね酒癖は。うん、この酒癖悪いってギリ何歳までだったら許されるもんなんですよ。ギリ何歳まで全部ダメだよ。
全部ダメです、うん、全部ダメ、うん、じゃあ自分の限界を知ってってことが大切ですよ、うん、そうですね。だから、まあ、変な感じになるまで飲まないようにしていただく。わかりました。ということで今回は飲み会で内定取り消された件についてでした。ありがとうございました。ありがとうございました。